それでは特訓問題集2017年度版の中小企業白書、第1の全体構造攻略編について解説をさせていただきます。担当いたしますのは TBC 受験研究会講師の矢田と申します。どうぞよろしくお願いいたします。はい、それではですね、2017年版の特訓問題集中小企業白書です。で、これで使っていますのは表紙の方にも小さく書いてありますが、2016年版の中小企業白書ですよと。まずここのところ間違えないようにしましょう。2017年の試験で出るのは2016年版中小企業白書なんですよと。なんで2017年版中小企業白書じゃないのって言ったらですね、中小企業白書の発表であったりとか発売ね、というのが、2017年版であれば2017年の4月とかなんですよね。で、そうなってくるとこれ2017年の4月から2017年のこれは8月っていうのは試験です。試験まで時間がありませんので、受験生だってちょっとこう勉強するのもね大変ですし、あと出題者だって出てすぐっていうのちょっと大変ですよね。ですので2017年版白書、本当に少し数問出ることはありますが、中心となるのは2016年の4月にもすでに発表しているということですね。発表されているのが中心、つまり2016年版中小企業白書が中心ということになるわけです。まあ、そうじゃないとここに問題集もですね存在しないということになるわけですね。ではですね、まず全体構造攻略編の解説ということで見ていきたいのは、2016年版白書どういう内容なのかなというのをバーッと皆さんと一緒にですね確認をしていきたいと思っています。そのためにはそもそもね、中小企業白書って何なんだろうっていうところもやっていきたいと思っているんです。なぜかというと、この資格を勉強して、この科目に入った時に急にこう勉強の仕方に迷ってしまう方って多いんですね。なんでかというと、中小企業白書っていうのは中小企業の現状とか課題っていうのが本当に盛りだくさん入っているんだけれども、これって何のための本なんだろうっていうのがわからないと、そもそもなんでそれが存在するのかわからないし、覚えている意味もちょっとよくわからないっていうことになってしまいますので、なので、そもそも中小企業白書というのが何なのかというのをですね確認していきますと、中小企業白書というのは中小企業について書かれています。で、原本はインターネットで見ることができますので、原本バーッと見ていただいてもいいですが、ほぼほぼ中身がですね、いろいろなアンケートの結果であったりとか、あとは統計ですね、各、国のですね、例えば総務省で出した統計ね、財務省で出した統計とかっていうような形で各統計がいっぱいですね、盛り込まれています。で、それによって何を見ていこうかっていうと、中小企業は現状どうなっていますかというのを確認しているんです。で、毎年出てますので、2016年版中小企業白書で発表しているのは1年前の2015年、2015年の中小企業ってどうでしたかというのを見ているんです。現状です。アンケートとか統計とかを見ていく中で中小企業の現状を見ていきます。で、そこから現状から課題ですね、中小企業ってどんな課題がありますかということなんです。中小企業っていうのはこの日本の中の企業数でいうと 99.7% が中小企業です。企業の数でいうとね。そうするとその中小企業が今どうなっているのかと
というのがやっぱり日本に与えるインパクト大きくなりますし、それだけではなくて、それらのたくさんいる中小企業がこういう形になってくれれば国として反映していきますよ、伸びていきますよというビジョンがですね、国にもあって、つまりその中小企業のこうあるべき姿という、あるべき姿というか国として求めたい姿とのギャップですよね。課題ってなってくると、ギャップとして何がありますかとか、純粋に中小企業を何が困っていますか、経営において何が困っていますかという意味での課題というのをですね、これを把握していきます。現状があって課題です。で、現状があって課題が見つかったら、それで大体白書っていうのはね、終わりになっています。現状こうですね、課題がこうですね、終わりというような形なんですね。なので白書本文を読んだ方、またこれも見ていただいた方は、何なんだ、逆に面食らうんですね。なんでかっていうと、通常のテキストで言うと、現状があって課題があったら、課題からそれを克服するにはどうすればいいかっていう解決策まで書いてあるから、よし覚えるぞっていう気に皆さんなると思うんですけれども、中小企業白書というのは基本的には、もう課題で終了しています。ということで、あら、何なんだろうっていう気持ちにですねなって勉強しづらいということがあるんですが、実はですね、これはですね、科目で中小企業経営政策という科目になっているかと思います。皆さんもこの中小企業経営政策という科目を勉強するためにこの問題集買っていただいていると思うんですが、中小企業経営政策というのは2つに分かれてますよね。何に分かれているかっていうと、前半が白書、後半が施策です。何か施策というのは何かっていうと、国の方で税金を使って中小企業を支援する具体的内容です。それが施策の内容です。例えば、補助金を用意しますとか、助成金を用意しますっていうのもそうです。国が税金から補助金、中小企業を支援する補助金を出しますよとか、そういうような形で国が中小企業向けの施策というのがあるわけですよね。海外展開をするための支援をしていきますよ、専門家を派遣しますよとかね、そういう施策があるわけですよね。で、今から勉強するのは白書です。そうすると実はここに関連がありまして、白書では現状と課題ですね、課題を見ていき、そして現状があって課題があるならば、その課題を克服するため、問題点を克服するための施策があるって考えられるの分かりますかね。はい。なので、つまり白書というのはここの支援策を作るための前段階なんですよ。でね、私はこの白書というのはいわゆる税金を使うこのプロジェクトの企画書っていうふうに考えていただいてもいいと思うんです。理由書、企画の時にはこういう理由からこのプロジェクトを行いますって言うじゃないですか。そうですよね。その理由の部分が白書なんですと。中小企業は今こんな現状にあり、この課題を、がありますと、課題を持っています。ですので、この施策をしますよ、予算を取らなければいけませんよというような流れになるわけですね。なので今勉強するのは白書部分なので、現状です、課題ですってなって終わっていてもおかしくないと。その先にだから予算が必要です、支援策が必要ですということが、あるんですよ、つながってるんですよって考えていただくと比較的勉強しやすいかなと思います。はい。それではですね、見ていきましょう。2016年版中小企業白書で、まず第1部の内容、平成27年度の中小企業の動向というのが、テキストというか、この問題集の2ページから2、3、4、5、6、
6ページですね。6ページのところまで続いています。でこの6ページのところまでのまず全体像を見ていきたいと思います。全体像をここに出しました。中小企業白書の中でどういう構成になっているかというと、第1部平成27年度の中小企業の動向というふうになっています。で、先ほど言いました通り2016年版中小企業白書は1年前のですね、中小企業のこの動向現状を見ていくということになります。でこの構成なんですが、まず我が国全体はどうでしたか、ね、国全体は現状としてどうでしたか、でその中で中小企業はどうでしたかっていうような見方をしていきます。だから第1章我が国経済の動向、第2章中小企業の動向という形で続いていきます。白書をただパラパラってですね見ていくと、なんか似たようなこと書いてあるなって思うんですよね。似たようなこと書いてあるのは全体像を見ているか中小企業だけに合わせているかでちょっと同じような統計のタイトルなんですよ。なのでちょっと気になるかなっていう場合がありますが、基本的にはこういう順番、大台から小へというような流れになっていると思ってください。はい、それではですね、中小企業の動向内訳がどうなっているのか見ていきましょう。内訳がどうなっているのかを見ていきますと、まずは現状です。現状どうなっていますかというのを見ていきます。これはですね、毎年やっぱり同じような統計ですね。例えばですね、設備投資はどうなっていますか、中小企業の設備投資どんな状況ですかって見ていったりとか、輸出入ですね、輸出入はどうなっていますかとかですね、そういうのを見ていきます。あとは、景況判断 DI とか現状判断 DI とかって呼ばれるんですけども、アンケート結果ですね、アンケート結果どうなっていますかとかね、そういうのを見ていきます。そして収益構造と課題、ここの2つ目はですね、常にやっぱいろいろなタイトルになるんですけれども、ここでちょっと細かく見ていくんですね。収益構造と課題っていうのは何かと言いますと、何せ収益構造ですので、ちょっと数値的なところですね、経常利益はどうなっていますかというのを見て、ただ経常利益はどうなってますかっていうのだけを見ても、中の内訳見ないとね、やっぱり分かりませんので、課題が見えませんので、売上高はどうなってますか、変動費はどうなってますか、人件費はどうなってますか、減価償却費はどうなってますか、営業外損益はどうなってますかというような形で各項目に分けながら見ていくというのがこの収益構造と課題です。そして、よく本試験に出やすいのがここのこういうね、細かいところ、第2章の細かいところでよく出題される傾向にあります。はい、それではですね、第3章見ていきましょう。第3章みたいなタイトルのところもよく出題されますね。中小企業の生産性分析です。で、生産性と中小企業白書の中で言ったら、まあ、財務会計ではいろんな生産性あるんですが、特に中心で出されるのがこれです。労働生産性です。労働生産性っていうのは何かと言いますと、付加価値を従業員数で割ったものです。付加価値を従業員数で割ったものということは、従業員1人当たりが生み出す付加価値額ということになります。で、ちょっと思い出していただきたいんですが、経済学をですね勉強したときに、もうすでに勉強した方にっていうことになりますけれども、 GDP っていうのは付加価値が集まったものだったの覚えてますか。 GDP っていうのは付加価値が集まったものですよね、そうするとこの付加価値っていうのは GDP って言えるわけですよ。そうするとね、従業員1人当たりが生み出す GDP っていうふうにも言えるのがこの労働生産性なんです。で、景気ってこう上がったり下がったりの指標として、やっぱり GDP の成長率って見ていったりしますので、そうするとこの従業員1人当たりが生み出す GDP というのがこの景気とねすごく連動しているっていうのが分かるかと思うんです。逆に、従業員、全然逆ではないんですけど、従業員1人当たりが生み出す GDP が大きくなれば、1人当たりたくさん生み出せるようになったら、国全体の GDP って大きくなりそうじゃないですか。そういうところなんですね。そういうところ指摘してます。ただこの指標を出すのにはですね、他にも理由がありまして、従業員って考えた時に日本って人口が減ってますよね。少子高齢化ですよね。ですので少子高齢化というふうに考えますと、
人口が減ります、減る傾向にあるってことですかね。なので従業員が縮小していきます。そうすると1人当たりが生み出す GDP の金額が一緒であっても従業員がどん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 減っていったら GDP 全体もどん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 縮小してしまうということになるわけですね。なのでそこのところも懸念してますよというのが中小企業白書で毎年のように言われていることです。はい、でちょっとここからですねこちら側に見ていきますと、じゃあどんな内容をやっていくのと、この第3章の方ですね、どんな内容をやっていくのって言ったらですね、環境の変化と生産性の現状、今例に出した通り例えば人口がね少子高齢化になってますよということであっても生産性っていうのは変わってくるわけですよね。そういうことが言われていたりとか、あとは業種別比較、業種によって、生産性って変わりますかというような形で確認がされています。それ以外にも、これですね、付加価値って言った時にこれはもう経済学やった人はですね、あ、なんかそんなのもあったなって感じだと思うんですけど、労働から生み出される付加価値と資本っていうのは、まあ設備とかですね、そういうものから生み出される付加価値と TFP その他から生み出される付加価値というのが挙げられるんです。で、確かに労働が頑張って付加価値を上げるかもしれないし、設備投資して付加価値を上げるかもしれないし、ただそれ以外のものってありますよねっていうことですね。なので、ここら辺のところもですね確認をしていきますということで、まず第1部の全体像見えましたか。まず現状を見て、現状を見て、で現状から細かく入って、そして生産性というような流れで見ていきたいと思います。それではですねテキストを使って細かく見ていきましょう。場所を切り替えながら見ていきます。それでは2ページの中小企業の動向、中を見ていきましょう。で、一番最初に我が国経済の動向というところで GDP について書かれています。で、GDP については白書の中でよく出題されるんですが、切り口として例えば丸3番のところに消費って書いてあったりとか、投資って書いてあったりとか、工需なんていうふうに書かれています。でなぜこういう切り口なのかという意味が分かっていないとですねちょっと難しくなるかと思いますので、先にそのご説明をしたいと思います。GDP について語りますよって言った時に、これ経済学の切り分け方で切り分けられています。経済学でこれ式がありまして、経済学経済政策をすでにですね勉強した方は、分かっているかと思うんですが、 GDP イコールC プラス I プラス G プラス EX マイナス IM という式があります。これ、まだ勉強していない方もいると思うんでちょっと日本語で書きました。 GDP イコール消費プラス投資プラス政府支出プラス輸出マイナス輸入です。これは何を言っているかと言いますと、 GDP っていうのは生み出された付加価値ですね、生み出された付加価値なので、生み出された商品みたいに考えていただくと分かりやすいかと思います。生み出された商品の金額だと思ってください。で、付加価値全体の生み出された商品の金額というのがあったら、それはやっぱりこう売上になるのがいいですね。売上になるっていうのはどういうことかっていうと、誰かが購入して使ってくれるっていうことです。で、誰か購入してくれないと日本でこう出来上がった商品っていうのはただボンと在庫になってしまいますので、それが売れていって初めてですね景気が良くなるということになるわけですね。で、付加価値ができました。で、それは消費、消費っていうのは C は消費ですね、消費っていうのは生み出された付加価値を消費者が購入をするね。私も今日、炭酸水をねちょっと買ったんですけれども、炭酸水を買いましたね、買いましたっていうことは消費をするために生み出された炭酸水という商品、その付加価値を買いましたっていうことですね。で、投資っていうのは企業がお金を払って何かを買うこと、例えば設備投資するとき、そうですよね、設備を作っている会社から購入しているわけなので、生み出された付加価値を購入しているっていうことになるんですよ。
で、政府支出というのは今回の項目だと公需なんていうね別の表現にも変わったりしますが、政府がお金を出して何かを購入することだってあるわけです。政府のお金で購入するものというのもありますよね。これが G です。で、輸出っていうのは日本で作られたものを海外のお客さんが買ってくれるということです。輸出するっていうことは海外でお客さんを買ってくれるということですよね。なので生み出された付加価値をこの購入側から見たのが消費、投資、政府支出、輸出なんですよ。購入側から見たものが、なのでこれをイコールで結びつけるんですね。経済学っていうのはイコールで結びつけてる。 GDP イコール消費、投資、政府支出、輸出です。じゃあなんで輸入って最後引いてるのって言ったら、これざっくり計算したと思ってください。じゃあ日本の消費額これだけだよ、ドーンみたいな感じで、でドーンって消費額だけ出したら、その中に輸入品の消費額って含まれていますよね。それとか、じゃあ企業の投資額これだよ、日本の今年の投資額これですよ、ドーンって出したら、その投資額の中には輸入品って含まれてますよね。なので各ところに含まれている輸入品の部分を引かないと、日本の生み出された、国内で生み出されたその付加価値というものではなくなってしまうわけですよ。なくなってしまうので輸入を最後引いてますよというのがこの式の作りです。GDP 生まれた付加価値を購入側から見ていますよというものですね。はい、でこれが分かったら、あ、この動向を見るときに GDP をまずドンと見て、ドンと見た後に消費とか投資とか控除とか輸出入の推移というのを見るっていうのは分かると思いませんか。大きな視点からここ見て、ここからここら辺の項目を見ているっていうことなんですね。はい、それではですね、ちょっと最初の最近の我が国の景況というところで GDP の流れがバーッと書いてあります。まあ、細かいところは置いといてですね、こんな細かいところまで覚える必要はなくって、大事なのはですね、この3行目のところですね、設備投資や個人消費の支出面の回復には遅れが見られますよっていう感じですね。矢印の先がいいかな。景気は緩やかな回復基調が続いているが、設備投資や個人消費等の支出面の回復には遅れが見られますよっていうところで締めくくられているのを見てください。で、つまり、まあ、景気は緩やかな回復、2015年の GDP の動き今から説明していきますが、ここなんですよ。緩やかな回復だけど、まあ、このね、消費とか投資、ちょっとアルファベットで書いちゃいましたけど、まあ、ここも緩やかなんだよって、まあちょっと遅れ、かっこ遅れみたいな表現もありますが、こっちも緩やかになっちゃってんだよと。何か回復するね、なんか原因があったと思いますので、ちょっと過去から遡って見ていきましょう。で、過去結構遡ります。2008年から9年のリーマンショックの影響のところからちょっと遡っていきます。なんでかっていうとですね、あまりにもインパクトが大きすぎてですね、いまだに中小企業では、白書では、2008年から9年のリーマンショックっていう言葉をですね、非常にたくさん出してきます。なのでちょっとここから見ていきますと、2008年の9月ですね、9月にリーマンショックが起きまして、2009年の第一四半期、最初までですね、すごいこう景気がですね、ガーッと下がったんですよ。2009年の第一四半期が景気の底です。一番谷の部分というふうに言われている。つまり、どういうことかっていうと、 GDP で見るならば、もともと上がっていたものがリーマンショックを機に下がって2009年の第一四半期にその谷を迎えていて、そこから回復しているということなんです。いいですか。でちなみにですね、このリーマンショックというものが起こる前の状況としましては、日本は2002年から7年間にかけて緩やかな景気の拡張期に入っていました。緩やかに景気の拡張期、こんなに長い景気の拡張期はないと言われるぐらいですね、長い緩やかなですね、坂道をこう上がっていくような感じですね。上がるって悪いイメージですか、どうですか、大丈夫ですか。上に右上がりですよ。とても嬉しい感じですね。だったのがリーマンショックというものの影響で下がります。で、リーマンショックというのをですね、ちょっと何だったかなって忘れてしまったから、インターネットとかで引いたらいろいろ出てくるかと思うんですけれども、要はちょっと影響だけ言いましょう。世界的な不景気になったんです、このリーマンショックというものの影響で。世界的不景気
で世界的に不景気になるということはどういうことかというと、世界的に不景気ということは輸出がですね下がるんですよ。輸出が下がる、要は売るべき外国の人たちが、お金がないという状態になるのであれば輸出が下がります。で日本は非常に輸出と GDP が連動します、連動しますので、この影響というのは大きかったわけですね。でそこに合わせて投資とか消費も一緒に下がっています。どういうことですかと言ったら、これだけ下がっているっていうことはですね、企業としては非常にこう大きな赤字を負っているということなんですよね。なので、投資、企業の投資というのは少なくなるし、もうしなくなるし、そう企業の投資をしなくなるほど企業がこう逼迫しているということはお給料が下がったりするわけですね。そうすると消費だって控えますよね。消費だって控えるようになりますよということで、全体的に日本もぐっと縮小傾向になった。リーマンショックのこの輸出の減少の影響というのはどのぐらい大きかったかっていうと、この2009年の第一四半期の一番景気の谷の部分で、製造業の製造の、出荷ですかね、出荷とか生産のこの指数が 50% を切るぐらいまで下がってるんですね。つまりどういうことかっていうと、100製造していたものが50しか製造しなくなるっていうことなんですよ。それぐらい輸出の減少が大きかったっていうことです。で、そこから先、リーマンショックの影響から、少しずつ少しずつ回復期にあったのですが、2011年3月に東日本大震災が起こります。で東日本大震災でやはり東北にはいろいろな企業があり、その企業がやっぱりですね大きな被害を受けたことによって、また、地震はいろんな、ね、箇所で起こりましたので、その被害を受けたことによってやっぱり同じくですね、今度は日本国内の問題で、さっきは世界的、ね、海外の問題で、まあ、日本も影響あったんですけどリーマンショック、でもどちらかというと海外の影響 で今度は日本国内の問題でやはり輸出が減って、投資が減って、消費が減ってというような影響がありました。はい、でってことはこれも連動して GDP もこう下がってると思ってくださいね。ここが下がってるってことですからね。はい、でそこからですね、やはり常にですねここら辺でさらされていたのはどんなことかっていうと円高です。円高の影響に常にさらされていたんですけれども、円高と円高を円安に変えるべくアベノミクスという言葉があったかと思います。2013年の初旬の GDP の影響としてはぐっと上がってきます。これは何かっていうとアベノミクスの影響ですね。円安方向にここから、切り替わることによって、輸出がちょっと復活してくるんですね。なので GDP も上がるというようなですね、こうグラフのですね、グラフなんか統計なんか見ていくと結果が見られています。はい、それでですね2013年から上がってはくるんですけれども、ただですねもううなぎ登りで上がりましたよというのではなくて、もちろんですねこの経済政策の効果ですので、そこからこう結局は影響が緩まったりとか、いろいろな影響、こう海外とかの影響にこう当たりながらですね上がったり下がったりなどをしつつ、2014年に初旬にあった出来事として消費税というのがありました。消費税アップですね。消費税アップの影響、この消費税アップの影響が起こると何が起こるかっていうと、消費税前に駆け込み需要というような形で一回グッと上がるんですね。で消費税が上がった途端ガーってですね下がるんです。何がって言ったら特に消費と投資です。企業なんかは消費税前にいろいろやっとこうっていうのでですねバーッとお金使うんですよね。なんでグーって上がるんですよ。消費税前に企業からの発注が多すぎてすごい大変だった方っていらっしゃいませんか。ちょっと過去の思い出と照らし合わせていただきたいんですけれども、そういうことが起こりました。消費だってそうです。ニュースでも取り上げられましたが、消費税前にねこういうもの買っとこうって言ってね、結構こういろんなものを買う方、映像として映し出されたんじゃないかなというふうに思います。でこういうようなねガクンと下がった後、それに対してまた緩やかな回復をしているよっていうのが2015年なんです。でここの回復がちょっと遅れが見られるって何かっていうと、消費税の影響で落ち込んでへこんでしまった消費とか投資がいまいちこのなんて回復が緩やかですねみたいな、その言い方をしているというふうに思ってください。それがですね、まあ、ちょっとここのところ長めにお話ししましたけれども、1の内容でした。そして2の内容を見ていきますと、長期的推移とありますけれども、リーマンショック前の水準に達していないという表現をしています。
リーマンショック前の水準というのはいわゆるグググググッとですね長い景気拡張期にあった時の話をしていますので、そこまでには戻っていないんですね。だから、2008年のリーマンショック9月ですので、その前の水準に2015年において戻っていないというような言い方をしています。そして B がちょっと難しいことが書いてあります。確認しておきましょう。名目 GDP と実質 GDP 実額の推移というような感じで書いてありますね。で、2015年では名目 GDP の伸びが実質 GDP の伸びを上回っており、デフレ状況ではなくなりつつあるって書いてあって、何のことっていうふうになっちゃうと思いますので、ちょっと確認をしていきますと、名目 GDP の伸びが実質 GDP の伸びを上回っている。でそもそも名目 GDP と実質 GDP ってなんだっけっていうの忘れちゃった方はですね、経済学勉強した時にやるんですけど、名目と実質の違いです。名目っていうのは、そのままの金額です。例えばなんですけど、100円のものが100個売れました。これだったらまあこの計算です。で物価が上がりました。120円のものが今年は120個売れましたとかってね、まあ物価が上がると、物価が上がる1年目には100円の商品が100個売れましたよ。2年目には物価が上がったのでその商品120円なんですが、120円の商品が120個売れましたねという、このままをそのまま、記録しているのが名目 GDP です。だから GDP っていうと100円100個で GDP だのって思っちゃうかもしれないんですが、今いろんな商品のことを考えると大変なので、ある国には100円のものの商品しかありませんと。で今年はそれが100個売れたんで、それ1万円というのが名目 GDP ですよだと思ってください。で2年目はその物価が上がりまして、その商品120円になりましたと。120円のものが120個売れたのでその額ですよということです。で実質っていうのは何かっていうと、実質 GDP は物価の影響を取り除いたものなんです。どっかにね軸を合わせるんですよ。なんでかっていうと、この場合は1年目に軸を合わせました。100円のものが100個売れましたよ。100円のものが120個売れましたよ。あれ物価の影響は取り除かれているなと思うと思うんです。なんでかっていうと、1年目に軸を、もう合わせちゃったんで、価格を合わせちゃったんです。でなんでこんなことをするのって言ったらですね、 GDP をこう年度ごとに比較するときに個数が増えた影響っていうのを、これだったら一目で分かりますよね。あ、100個から120個になったんだね、 1.2 倍になったんだねって分かるじゃないですか。ただここに物価の影響まで入れてしまうと、一体全体その GDP のこの動きが物価の影響なのか、物がたくさん売れるようになったのかが見えなくなっちゃうんですよ。見えなくなっちゃうので、なので、物価の影響を全く取り除いたのが実質 GDP なんですね。で今じゃあもう一回元いです。名目 GDP の伸びが実質 GDP の伸びを上回っている状態です。でこれに対して何ていう表現をしているかっていうと、デフレじゃなくなってるって言ってるんですよ。これが、ちょっと下の方ですか、大丈夫ですかね。大丈夫ですね。デフレじゃなくなってきたねって話をしてるんです。でデフレっていうのは何かっていうと、デフレっていうのは物の価格がだんだん下がっちゃうことをデフレって言いますね。物の価格がだんだん下がっちゃうことデフレですって言ったら、これ見ていきますと、名目 GDP1 年目は100円100個100円100個で同じですね。同じからじゃあ伸びです。伸びですってなった時に、120円が120個、100円が120個って言ったら、これは確かに伸びてます。でもこっちの方がバーって伸びましたよね。こっちの方が大きく伸びますね。120円が120個だから。なんでって言ったら、同じ120個かけてるけれども、物価が上がっていれば名目 GDP の方が伸びるでしょ。120円の最初の方がさ、価格が高くなってるってことになりますから。つまりこれっていうのは、物の価格が安くなるデフレという状況から解消されつつありますよねっていうのを言っています。なんでデフレのことを言ってるかっていうと、日本はずっとデフレの状況がすごいずっと続いていましたので、デフレからの脱却っていうのが非常に大事だよと言われていました。なのでこれを見て、あ、インフレ、要は価格が上がっていますよねというようなことを言っていると思ってください。はい、それではですね、続きましていきましょう。消費、投資、購入、輸出入、ちょっとここのところに追加で書いてあります。ここからですね、細かい項目を見ていってるということになります。消費は何ですかって言ったら、民間最終消費支出、消費税率の引き上げの反動
弦により落ち込みということで、まあ、反動により落ち込みってことですね。で2015年は底堅い推移と書いてありますが、まあ、いわゆる2015年は消費は、まあ、あの遅れつつも回復みたいな感じですね。遅れつつも回復ということになるかと思います。はい、で消費のところに完全失業率とか有効求人倍率とかね、ちょっと雇用関係のことが入ってるのあれって思ったかもしれないんですが、今回の白書こういう形の形式になってまして、要は消費というところにすごく紐づくものとして、失業率が増えてしまうとやっぱり消費には悪影響を当たりますよね。消費ってすごい国全体を見てますので、失業率が高くなる、お仕事に就けない人が、就きたいと思ってるのに就けない人が多くなるということは、消費だって控えるという人が多くなるわけです。ですので、完全失業率はどうですかというふうに見てみますと、5年連続の低下、つまり失業率は低下しているということで、非常に喜ばしい状況が続いているということです。はい、で有効求人倍率は6年連続の上昇ということで、24年ぶりの高水準とか、完全失業率も18年ぶりの低水準、つまりあの非常に雇用関係としてはいい状況になってるんですね。有効求人倍率も完全失業率もだからすごい、それも18年ぶりとか24年ぶりなので、すごいいい状況にはなっているということなので、それがまあ消費にもね生きてきますよみたいなことで、ここに書かれていますよと。でちょっと難しいのが次のところです。実質雇用者報酬、実質賃金、雇用者数の推移というふうに書いてあります。で、これについてですね、あのどういうことかっていうと、ちょっと一応読んでみましょうか。実質雇用者報酬についてリーマンショック以降はおおむね上昇基調と書いてありますね。増加はともに雇用者数の増加に起因と書いてありますが、ここは何かというと、実質雇用者報酬は上昇基調で、実質雇用者報酬というのは何かっていうと、これはですね、全体の額だと思ってください。全体の額、つまりお給料の額ですよ。お給料の全額だと思ってください。で実質賃金っていうのはね、これね時給だと思っていただければ分かりやすいと思います。実質賃金率みたいな時給、ね、時給みたいな感じで考えていただくと分かりやすいと思う。これね、ここでちょっと不思議なことが起こってるんですよ。実質雇用者報酬は全体ですよ、国全体としては上がってるんだけれども、時給みたいな実質賃金っていうのは下がってるっていうんですよ。ん？みたいな、え？みたいな感じじゃないですか。でどういうことなのって言ったら、これは雇用者数が増加してるからだよっていうふうに言ってるんですね。確かにですよ、確かに全体として時給が少ない人であっても数が増えれば全体額として増えますよね。そのことを言って、まあ、時給って書いてある、いわゆるで考えてくださいね。いわゆる全額、この国全体で考えてるから、国全体額で言ったら実質雇用者報酬は増えてる。でも、こう1人当たりのこの賃金率みたいなものは、減ってると、減ってる。で雇用者数は増えてるというような形で、つまり人がたくさん働いてることによって実質雇用者報酬は増えてるよということをここでは言っています。はい、それではですね、続きましていきましょう。投資です。投資は、リーマンショック前の水準には戻っていない。これは GDP の時と同じような表現となっています。で研究開発費について書いてあります。実はですね、ここには書いてないんですけど、投資は経常利益は上がってるんですが、投資自体は横ばいなんですよ。投資額自体は。で研究開発費にこれが経常利益の増加は回ってますねみたいなことが白書には書かれています。ここに書いてある通り、研究開発費自体は、リーマンショック前の同等の水準まで回復して2年間で増加基調だというような流れになっています。研究開発をしっかりしてですね、新しい商品を生み出していくというところの、まあ、企業の方でですね、意欲が増えているのかなというのがこの2年の間で見られます。はい、そして控除です。これは先ほど言ったところの G、ね、政府支出だと思っていただければよろしいかと思います。控除は全体的に増加に寄与していますということで、ここには何が書いてあるかというと、控除は増えてますよ、増えてるんだけど、増えてるのは医療費ですよというふうに書かれています。医療費が増えています。つまり、
これは少子高齢化ですね。やっぱり少子高齢化の到来で、工事の中の増加の内訳が実は医療費ですよということで、どちらかというとね、医療費ってなってくるとこう医療関係のところで経済を回すということになってくるかと思うんですけれども、この工事のところが増えている、一応 GDP の内訳の中の一つで、まあ、挙げられてはいますが、特に増えている内訳ということになります。そして、輸出入です。輸出入に関してはいろいろ書かれています。で、まあ、この傾向はですね、緩やか2011年以降緩やかな増加で、まあ、減少したり増加したりって、まあ、あるなっていう感じで、まあ、いいかと思うんですが、 B のところですね、 B のところでこれですね、高付加価値化の傾向にありますよというのが書かれていますので、これなんかはですね、輸出入に関してはですね、こうあまり言われてなかったけど最近だと言われてきたことかなと思います。高付加価値化、輸出額が増加傾向、輸出額が増加傾向になっていますよというところですね。はい、で他のところは見ていただければいいですが、 E がちょっと分かりづらいのでご説明しておきましょう。非居住者家計の国内での直接購入の推移、これが何を言ってるかっていうと、非居住者家計っていうのは、家計って消費のことですけど、つまり観光客のことです。観光客の人が国内でお金を使ってくれる額ってことですね。これが増加傾向というのは皆さんですね、実際感じられてるんじゃないですか。観光客の方が多そうなところに行くとですね、たくさんですね、海外からのお客様っていうのがいらっしゃってるかと思いますので、そこのところは見ていただくと分かるかと思います。はい、はい、それではですね、こんな形でちょっと最初なのでね、長々となりましたけれども、見ていきました。続きまして今我が国全体を見てきましたので、じゃあ中小企業はどうでしたかというのを見ていきましょう。また番章を切り替えて見ていきます。はい、それでは3ページの中小企業の動向について見ていきましょう。中小企業の動向、先ほどは我が国経済の動向を見てきましたけれども、じゃあ中小企業はどんな状況でしたかというのが書かれています。その中でここでピックアップされているのはどういう内容かというと、中小企業数で数の推移というのが見られています。で数の推移を見ると、こうなっています。これはですね、ちょうど一番最初のところの黒ポチですね、ここの内容になるんですが、中小企業自体は2012年から2014年にかけて減少している、数ですね、中小企業数ですね、数は減少していますよと、数は減少してますよ。じゃあその内訳を見てみましょうと言った時に、結構驚くべき結果で、減少してるのに中規模企業は実はプラス 4.7 万社、つまり 4.7 万の数が、増えてるんですよ、中規模企業は。で小規模企業はマイナス 9.1 万社、マイナスなんですよ。でこの差で小規模企業の方が減っているから、減っているから全体として減っていますよっていう結果になっているんです。なので中規模企業も小規模企業も減っているわけではなくて、小規模企業のみが大きく下がっているんだということが結構一つのポイントになるかと思います。こういうの選択肢で出た時にね、中規模企業は2012年から2014年にかけて増加しているって言った時に、中小企業が減ってるんだから中規模企業も減ってるでしょって思っちゃダメってことですね。そういうことですね。はい、でそのような形で一つ目の黒ポチなんですが、じゃあ開業と廃業を見ていった時の中規模企業の推移の、次はあれですね、開業廃業、そうですね、中規模企業に関して開業廃業を見ていった時は、開業の方が大きくて廃業の方が小さいというので、中規模企業増えてますよねというふうに言っています。もちろんこれ開業と廃業の差は 2.4 万社という形で、これでは合わないんですけどね、これは何で合わないのか、統計の違いかもしれませんけれども、それだけではなくって、まあこれだけ増えているっていうのは、もともと小さかった企業が大きくなってきてもここに入るわけで、なんでまあちょっと数が合わないというのもあるかなというふうに思います。ただ大事なのはですね、開業と廃業で
開業の方が上回っているというのがやっぱり中規模企業だとありますよというのが挙げられるわけです。じゃあ業種内訳を見ますと、宿泊業、飲食サービス業、医療福祉は高水準ですよというふうに挙げられていて、宿泊業、飲食サービス業なんていうのは、まあ、覚えないとなと思うんですけど、医療福祉なんていうのは少子高齢化の日本ですから比較的覚えやすいところかと思います。はい、で小規模企業数というところを見ていただきますと、小規模企業数は減少のほとんどの要因が廃業、廃業が開業を上回った、この減少のほとんどの要因は廃業である、こうですね。これがもうほぼほぼの原因なんだというふうに言っていますので、ここでそもそも差が出てきていますよねということですね。で、開廃業数、医療福祉以外の業種は廃業が開業を上回っている。つまり医療福祉は中規模企業であろうが小規模企業であろうが医療福祉に関しては増えているということが、分かるんじゃないかなというところですね。なんでもここまとめて書いておきました。 OK でしょうか。はい、で続きのところは B のところはですね、板書には書いていませんが、倒産件数は、下回っている、だから減っている、倒産件数自体は減っていますよというのが2015年の結果です。で2015年、まあ、いろんなこのなんていうのかな、良くないデータもあるかもしれませんが、基本的に例えば2ページ戻っていただきますと、完全失業率が18年ぶりの低水準であったりとか、有効求人倍率も24年ぶりの高水準ですから、それに対して倒産件数も下回ってるのはなんとなくですね、紐付けできるかなというふうに思います。はい、じゃあ戻ります。3番の C です。中小企業の足元の業況ということで、 DI っていう言葉が出てきてるんですね。で、DI って言葉が出てきたらですね、ほとんどアンケート結果なんですよ。例えばなんですが、一番最初に出てきている業況判断 DI です。業況判断 DI っていうのは、この業況に対して、お仕事の状況ですよね。お仕事の状況に対して良いと答えたパーセンテージ、良いと答えたアンケートの回答ですよね、回答のパーセンテージから悪いって答えた回答のパーセンテージを引いてるんです。パーセンテージからパーセンテージを引いてるだけなんで、アンケート結果じゃないですか。あんまりこれはですね、試験には出てこないですよ。だから試験になんかすごい出てくるわけじゃないんで、数字まで覚えなきゃみたいなね、そんなことは考えなくていいんですが、一応景気のね動きを知っていただくために、例えば規模別で見ると、規模の小さい企業ほど厳しい状況であり、そして業種別で見ると、卸し小売サービスは横ばい、製造建設は横ばいから低下というような流れが見えていますよ。まあ、ここはさっと見ていただいて、もう一つ資金繰り DI というのも出てきましたね。資金繰り DI というのは、好転と悪化です。これをマイナスしています。資金繰りが今いい状況ですか、パーセンテージから、悪いですよっていう状況からこう引くと。引く、やっぱりいい方が先に来てますね。で、これを見ていきますと、資金繰り DI、2014年第一四半期にはリーマンショック前の水準を上回った、まあ、いい状態だったということですね。消費税率の反動があって、再び上昇して、また2016年の初めの方で低下していると。まあ、デコボコはしていますけれども、なんか大きく急降下している感じはなさそうですね。でも消費税率に関して、まあ、反動がどうしてもありましたから、さっき言った消費税の前は上がるんだけど、その後下がるみたいなのが、業況判断 DI、資金繰り DI の方にも全部影響って出るんですよね。なので、その影響が資金繰り DI にも出てますよというところです。はい、それではですね、ここまでが、そうですね、ここまでが丸1の部分に、なります。はい、よろしいでしょうか。中小企業の現状です。今ポイントを押さえていきました。で、次のところですね。次のところでちょっと色が変わります。中小企業の収益構造と課題です。こういうのをよく出題されますよという話をしましたが、どういうことかっていうと、ちょっと財務関係の内容が入ってくるとですね、白書問題にしやすいんじゃないかと思うんですけれども、本試験では結構取り上げられやすいなというふうに感じております。で、収益構造と課題、ちょっと板書がこう点で点していったんですが、こう見ていきますね。こう見ていきます。で、全体の構造
想としてはどうなってるかっていうと、中小企業の収益構造の状況全体を見て、で、そこから要因分解をしていって、さらに細かくその要因ごとに見ていくというような形になっていきます。で、そもそも状況最初収益どうなのと、どうなのって言ったらですね、上がってるよ上がってるよと。で、何が上がってるのって言ったら、採算 DI とか経常利益上がってるよっていう話なんですね。で、経常、2009年から2015年のこの比較みたいなので全部見てるんですけれども、上がってる傾向で、経常利益も上がってる傾向です。採算 DI も上がっている傾向で、採算っていうのは要は、経常利益ってそもそも売上から費用を引いてるわけで、採算ですよね。採算がいいか悪いかのまたアンケート結果の DI ですから、 DI ですよということになります。で、ここですね、こう一応読んでおきましょう。推移ですね、リーマンショックの影響もあり大幅に低下した後、それ以降は概ね上昇傾向なのが採算 DI。 経常利益の実額も、2015年10、12月期は過去最高水準という形でやっぱ上がってる傾向なんですね。じゃあ収益構造の分解見ていくとどうなのかって言ったら、こう要因分解ですね、大企業と中小企業でその特徴は分かれます。じゃあプラスになった要因って何なんですか。プラスになった要因は、大企業だと変動費要因、売上高要因、減価償却費の要因です。で、変動費の要因っていうのはどうなのって言ったら、つまり変動費が下がらない、下がりましたよってことですよ。下がったら費用が減るわけですから、費用が減るっていうことは、経常利益上がりますよね。上がりますから、それ要因としてプラスの要因になるわけです。そうですよね。なので大企業、変動費の減少ですよ。で、売上高に関しては上がると利益が上がるわけなんで、売上高上がりましたよっていう話なんです。売上高上がりましたよ、ね、費用が縮小しただけじゃなくって、売上高も上がってますよというような形で書いてあります。売上高の増加 2.0 兆円というふうに書いてあるかと思います。そして減価償却費減少してますよ。減価償却費はちょっと難しくって、で、減価償却費って何なんだって言ったら、これ財務会計の学習をやらないとですね、分かりませんので、まだの人はね、ちょっとイメージ湧かないなって、財務会計やってから見ていただいてもいいと思うんですけども、設備投資をした時に出るこの設備の摩耗分をですね、費用として引いていくものなんですよ。実際費用として発生するのは、設備購入した時発生するの以外にですね、設備がこう消耗した時に減価償却費として計上していくんですよね。減価償却費が減っていることがプラスなのかマイナスなのかっていうのは、なかなかこう判断しづらい部分もありますよね。設備投資した方がいい場合っていうのもありますからね。なので、それでも下がって最終的に利益が上がるっていうね、で、財務上ではですね、利益が上がるということになりますので、一応こういう要因になってるよということですね。じゃあ中小企業見ていきましょう。中小企業はどうですかって言ったら、中小企業は変動費と人件費なんです。どちらも費用なんですね。で、やっぱりここで白書の中でも懸念していることは、中小企業はこうね、プラスになる要因というのが変動費の縮小、人件費の縮小、全部費用の縮小って、なんか頑張って縮小して利益上げてるっていう感じで、どうせならですね、やっぱ売上高が上がる、売上高が上がって利益が上がるっていうふうにしないと、ちょっとこうなんかこう苦しい状況なのが分かりますか。苦しい状況でこう利益を捻出してるっていう感じになりますので、やっぱりこう大企業 の、 この売上高みたいな形でプラス要因の中にプラスのものがあるとですね、いいよねっていうようなところが白書にも書かれています。はい、ということでちょっと見ておきましょう。今のところが、大企業のところを見ました。中小企業のところを見ましたよということで、見ていただきますと、売上高は減少方向に寄与している。売上高減少方向に寄与しているんだっていうのが結構ですね、ちょっとあれですかね、こう悲しいかなと、こういうことにはならないということで悲しいかなというところです。ではですね、じゃあ売上高どうなのと、売上高の要因のところを見ていきましょうということですね。で、売上高は内訳を見てみますと、大企業は製造業が特に売上高の伸びにこう牽引だから引っ張っている、売上高の伸びの引っ張りですよ。他業種もプラス、他の業種もプラスに傾向してますよ。で、中小企業どうですかって言ったら、建設業以外マイナスな状況なので、だから売上高全体としてマイナスになっちゃうということですね。建設業って思う方いるかもしれないんですけど、建設業はですね、やっぱりこうあれですね、
いろいろな需要があって建設業プラスにちょっとこう移行したものがあります。例えばですけど東日本大震災があって、でやはりそこ復興しなければいけないということで建設業のこの人員が足りないなんていうことがあったと思うんですね。そうしていくとやっぱりこう動かざるを得ないという意味での売上高がどんどん上がっていくっていうのを建設業は実際ありました。あとはやっぱりオリンピック需要みたいな形でありますと建設業そう忙しいですよね。なので建設業以外はマイナスというような表現になっています。ですので売上高見ていきますと大企業は、まあ、増加傾向と書いてありますね。足元では横ばいだけど増加傾向で、中小企業は、まあ、緩やかな増加傾向にあるものの2015年時点ではですね下回っているような状態ということでリーマンショック後の水準下回るという状態、あんまり伸び悩んでいる感じはやっぱりありますよね。なので、まあ、その中の内訳を見るとこういう状況だと。プラス、次のところですね4ページのところですが、売上高の業種別分解はこれはそうですね今言ったところですね。次のところですね輸出額売上高輸出比率の推移とありますが、なんでここでね売上高っていうところで輸出の話を持ってきたかっていうと、白書のところでは輸出に関して大企業はすごく頑張ってるけれども中小企業の方がやっぱりですね少ないというふうに言ってるんですね。でこれがやっぱり売上高のこの、上がっていくのとつながっているんじゃないのと。大企業はすごい輸出とか頑張ってるからだからこう売上高がどんどん上がっていく傾向にあるけど、中小企業はやっぱりどうしても輸出とかで、ちょっと伸び悩んでる部分がありますので、そうするとそこのところが売上高につながってるんじゃないの、伸び悩んでるというかそもそも輸出をしてない企業が存在するっていうことですね。なので、輸出額の金額もそうですが輸出額比売上高の輸出額比というのを見ると中小企業 3% であると、大企業の 12.9% に比べるとですね全く異なってきますので、この差の部分がですねやっぱり売上高のその結果ということになったんじゃないかというようなところで白書も確認をしていますと。はい、それではですね2つ目の要因見ていきましょう。人件費です。で人件費に関してはそのここでね減ってるっていうことになっているんですが、じゃあ多いから減らしたのかって言ったらそんなこともなくって、規模が小さいところほど不足であるっていうようなね表現をしているわけです。不足なんですよ。なのに人件費が下がって利益が上がってるみたいなね、そんな状況があり、で白書の中で言ってるのはそもそも人なんですけど、やっぱり労働条件とか賃金とかがやっぱり問題になって離職してしまう人もいるということで、なかなか難しいところなんですけれども、中小企業が人件費を落とすとやっぱり離職してしまうということで、この負のスパイラルというかですね、悪いスパイラルになっちゃってるかなというのも、まあ、一つのですね、言われているところです。どうしてもだから利益を出そうと思って、下げざるを得ないけれども、下げてしまうと今度は、労働条件が悪いと、賃金が悪いということで離職してしまうと、そうすると不足感ですね。なんで、順番的にはこういう流れですかね、こういうスパイラルになってしまいますよねということで、経常利益を出す、人件費を下げるってそういうところに関してはですね、いろいろ問題がありますよねっていうところですね。結構人件費いろいろ書いてありますね。横ばいなんていうふうにね人件費の推移って書いてありますけれども、一応人件費はプラスの要因というふうに挙げられています。で、見ていきますと、どうしても小さい企業の方が212万人の減少傾向ですね。そして500人以上の企業の場合は増加傾向にあって、従業者の雇用者数の推移ですねっていうのはどんどん少ない傾向にはあります。で、企業数自体がね実際減ってますので、そういうのもあるかとは思いますけれども、それだけではないかなというところですね。で、転職入職者の前職の離職理由ですね、そうするとやっぱり待遇面、職場環境、仕事内容への不満など挙げられる。そういう待遇面っていうとやっぱり給与額も関連してきますよねっていうので、実際給与額を見てみると大企業の正社員の方がやっぱり高くなってきますよねということで、この流れで書かれています。一つでまとめるとこんな感じですよということですね。はい、それではですね続きましていきましょう。原価償却費です。原価償却費に関しては先ほど言った通り、こうなんていうんですかね、高いから低いからっていうのではなくて、ちなみに大企業は緩やかな低下傾向で、中小企業はちょっとこう
ちょっと上がってる部分があるんですけれども、ただ、まあ、こういう傾向あるよっていう、下がってるとか上がってるとかあるんですが、そもそも問題として取り上げられているのがここの項目にもあるんですが、老朽化とか設備投資の少なさみたいなのが挙げられてるんですよね。なんで減価償却費がどうのこうのっていうのではなくって、まあ、設備投資老朽化してるなら特に設備投資どんどんしていかなければいけないですよねというところで白書は書かれていました。で、まあ、あの傾向として一番最初の黒ポチですね。その後、設備投資がやっぱり伸び悩んでいるところが書かれています。そして、なんで設備投資しないんですかって言ったら景気が不透明であるというようなところが挙げられています。そして設備年齢の推移ですね。設備自体がもう老朽化しているということが挙げられています。はい。で、もう一つですね、もう一つ項目を見ていきましょう。変動費です。変動費に関しては変動比率がですね、こういう特徴があるんですね。変動比率が中小企業と大企業で比べたときに中小企業の方が低いんです。変動比率っていうのはどういうことかっていうと、売上高に対する変動費の比率です。売上高に対する変動費の比率、これが中小企業の方が小さいんですよ。割合として小さい傾向にありますよ。おお、すごいなと。中小企業頑張ってるな。実はですね、前年の白書、前年の白書の時に同じこれが出されて、いや中小企業大企業よりもね、変動比率が少ないと、低いと。つまり中小企業は企業努力によって変動費を下げて、そしてなんとか利益を出そうというふうにしてきたんですよという形で褒めていたんですけれども、今年の白書ではですね、まあ、それはそれで置いといてと。で、実はエネルギーの価格が下がったりとか、金属食料品の価格が下がったりとか、こういうことが起こったと。でそれによって、まあ、中小企業は変動比率が下がっていると。ということは中小企業自体がその外部環境に非常に影響されやすいんだよねと。だからどちらかというと、この利益が出ましたというプラス要因というのが、人件費を落とすというのもあるけれども、変動費とかだと外部環境に対する影響だから、ってことはですよ、エネルギー価格が今度上がると利益が出なくなると。非常にやっぱり規模が小さいがゆえに外部環境の影響を受けやすいという立場にありますよね、というようなところで、去年の白書では褒めてたんですけど、変動費下げられてすごいねって褒めてたんですけど、今年の白書ではどちらかというと、その小さい企業の、なんていう規模の小ささゆえのですね、外部環境に対するこう動きが大きいというところで、そんなにプラスには捉えてない感じでの表現と、まあ、冷静な表現というふうに、ね、なったかなというふうに思います。はい。ということで、このような内訳がありますよと。中小企業の収益構造はこういう形ですということで、まあ、いくつかやっぱり課題があったかなと思うんですね。売上高が伸び悩んでいる、つまり輸出のところ、輸出増やしていかなきゃいけないよねっていうのが課題なんですよね。で、じゃあ設備投資も老朽化なんとかしなきゃいけないよねって、あ、個人経費ですね。設備投資も老朽化なんとかしなきゃいけないよねって、つまり設備投資の支援していかなきゃいけないよねって言ってるんですよ。設備投資の支援は、国の方の施策としてやっていかなきゃいけないよねって言ってるんですね。輸出に関してももうちょっと中小企業は輸出しやすくなるように何か支援策考えなきゃいけないよね。で、人件費に関してはこの労働条件なんとかならないかね、雇用したことによって何か支えられる支援策ってないかなって、課題に対してやから支援策をこう当てはめていくっていうような感じですからね。で、まあ、変動費に関してはこう外部環境に対して影響を受けた中小企業が、まあ、何か支援するセーフティーネット的なものというのはやはりあったりとかして、こういう課題からやっぱ支援策があります。なんで今ちょっと課題終わりみたいに見えますけれども、まあ、こう課題があるからこそ支援策があるというふうに考えていってください。はい。それではですね、続きましていきましょう。中小企業の生産性分析です。また板書を切り替えて見ていきます。それでは5ページの中小企業の生産性分析について見ていきましょう。中小企業の生産性分析、冒頭のところでこの生産性というのが何かというと、労働生産性のお話をしたかと思います。労働生産性というのが何かというと、付加価値額割る労働力、これ白書だと今回労働力という表現をしていますが、
私の方で従業員数と言いましたので、一人当たりが生み出す付加価値額、一人当たりが生み出す GDP ですよというようなお話をしました。労働力でもですね、従業員数でも考え方は一緒です。で、最初のですね、丸1の A のところですね、将来人口の推計、これまで15歳から64歳までの生産年齢人口は減少を続けると、今後65歳以上の人口が増加、生産年齢人口は大幅に減少する、生産年齢人口というのは15歳から64歳のいわゆるその働く年齢ということなんですね。もっともちろん、高くても働いている方もいると思うんですが、基本的に生産年齢人口というとこの幅を言うわけです。で、今減少を続けていますが、さらに減少するということになりますと、労働生産性のいわゆる労働力の部分がギュッと減ってくるんだということですね。で、なので矢印、需要面で海外展開を含めた販路拡大が重要だし、供給面で従業員1人当たりの生産効率を上げる取り組みが必要だよというふうに書かれています。冒頭お話しした通り、労働力が減るということは、GDP とこの労働力の割合として上が上がるとか生産性が上がるというわけではないんですね。そうではなくって、1人当たりが生み出す GDP が例えば一定額なのだとしたら、働く人が減れば減るほど GDP 全体額としても小さくなるっていうふうに考えていただいた方がいいですね。で、こうなってはいけないので、労働力が減ってしまうならば、従業員が減るならば、生産性をそもそも向上していかなければいけないですよね。1人当たりが生み出す付加価値というのをもっと大きくしていくようにしなければいけないですよねというふうに言っていますし、上、分子の部分ですね、付加価値額だって、ね、内需と考えると落ち込んでしまうんですよと。少子高齢化によって国内の需要としては縮小傾向になるということも、この付加価値額にも要は影響を与えてしまうということですね。影響を与えてしまうので、なので海外から取り込んでいくことっていうのが重要になりますよね。なので、この矢印以降になったということです。矢印以降の表現というのは、それぞれのことを考えた時にこういう流れになったということなんです。すべてが人口減少から来る、少子高齢化から来るこの影響、じゃあ対応としてはこの赤字の部分ですよということですね。はい、それではですね、続きましていきましょう。丸2です。中小企業の生産性の現状です。生産性の現状で、中小企業の労働生産性とありますけれども、労働生産性を言うならば、見るならば、1人当たりの付加価値額は大企業の方が高く、中小企業の方が小さい傾向にあります。中小企業の平均値は大企業の平均値を下回りますというふうに書かれています。そして矢印以降です。サービス業は他業種と比較して平均水準が相対的に低く、サービスの特徴が背景とありますが、中小企業の割合の中にサービス業が多いんですよね。中小企業の中でサービス業っていうのはたくさん含まれていて、で、じゃあサービス業を見てみると、サービス業っていうのは実は、特徴としてこういうことが挙げられる。特徴としてですね、労働集約的、労働集約的な特徴がありますので、そうしますとですね、どうしても労働生産性が低くなるというのにここを紐付けられますよねということなんです。例えば美容院で髪の毛を切りたいと思います。髪の毛を切るときにやっぱり人が切ってくれますよね。人が切ってくれます。シャンプー今自動のね、こう機械でやるものなんかもあるみたいですけれども、でも基本的にシャンプーこう手で洗ってもらうことが多いんじゃないかなというふうに思うんですね。そうすると全部人が関わってきますよね。そうするとやっぱりサービス業が多いということは労働生産性が低いになりますので、引っ張られてやっぱり中小企業全体としても労働生産性は低くなりますよねということが考えられますよということですね。まあ、データとして出てますよ。で、まあ、それ以外にも労働生産性のね、この特徴というところで出ていますと、業種別に見ていくと、じゃあサービス業の中でもこの飲食サービス業、医療福祉業、宿泊業は平均が低いと。企業間のばらつきも小さい。企業間のばらつきが小さくて平均が低いっていうことは、つまりみんな労働生産性上げにくい業種ってことですね。飲食サービス業、医療福祉業、宿泊業、全部見てみるとやっぱり
いや労働集約的っていうか、労働集約的っていうのは人がすごく必要だってことだから、あ人にすごくこう依存して、行う業種だよねっていうのはあるかと思うんですね。そうすると人に依存するとなんで労働生産性が低いのって言ったら、ここ膨らんじゃいますから、ここは膨らん労働力っていうか従業員数膨らんじゃいますから、そうするとやっぱり労働生産性が低くなるっていうことなんです。はい。でじゃあ他の業種で金融保険業、不動産業、物品賃貸業等、これはですね平均が高く企業間のばらつきも大きいってあるんですけれども、こういうのは実はですね従業員少なくして、商売ができるってことですね。付加価値を上げることができる。不動産業とかも、まあ、人を働いていますけれども、そこに対しての金額は大きく、付加価値は大きくなるので、そうすると労働生産性が高くなりますよ。ちょっとやっぱり他のですね、医療福祉業とかと比べては、人がこうやったことによってその付加価値が生まれるというよりは、もちろん人が動いて付加価値は生まれているんですが、それだけじゃなくて、例えば、不動産業ですので土地ね、土地そのもののところでの付加価値が上がったりとかいうことになりますので、そうするとちょっとこうやっぱ性質が変わってくるかなというのがわかるかと思います。そして製造業、製造業と非製造業の特徴もありますが、製造業は大企業の方が中小企業よりも高い、ね、約1割の中小企業は大企業平均を上回るけれども、どちらにしても製造業というのは規模による差が出やすいというふうにも言えますと。労働生産性で労働力に対してどれだけ生み出すか、製造業やっぱ規模による大きさ、大企業の大きい、大企業の方が従業員は抱えてますけれども、設備もそれだけドンとあって、そこから生まれる付加価値もドンと大きいんですよね。なので、そういう意味では、規模の経済性なんて言いますけれども、規模が大きくなることによってその付加価値もドンとですね、生まれていくんだというふうに、考えられます。で、非製造業は実は業種による差が大きい。この非製造業っていうのは、さっき言った非製造業の中でも、飲食サービス業、医療福祉業、宿泊業なんかは低いけれども、金融保険業、不動産業、物品賃貸業、これも製造業じゃないですよね、非製造業ですよね。だから業種による差があるということで、この前の方にあった黒ポチのところで、見ていただくと分かるかと思います。はい。ということで労働生産性の特徴が見えてきました。それではですね、続きまして中小企業の全要素生産性 TFP について見ていきましょう。丸さんは TFP 全要素生産性です。冒頭でもお話ししましたが、もう一回 TFP の説明をしておきます。付加価値が上昇したときに、その理由としましては資本による上昇、資本っていうのは設備って考えていただくと分かりやすいと思いますので、設備投資をしました。そうするとたくさん付加価値を生み出せるようになります、ね、たくさん生み出す付加価値が設備にこの要因としたものであれば、この資本というものになるわけです。で、労働です。労働が理由かもしれません。労働投入しました。労働を投入したことによってたくさん付加価値を生み出せるようになりました。であれば労働が起因とした付加価値の上昇になるわけです。じゃあその他はって言ったら、その他のことを TFP というふうに呼びます。TFP でその他って言うけど、どんなものが挙げられるのというのがここに挙げられます。例えばイノベーション、ね、技術進歩、ね、何か改革を行った、こう会社の中で改革を行いましたよ、技術進歩が起こりましたよ、投入要素の質の向上、人が教育を受けて教育からですね、どんどん生み出すようになりましたよとかね、そういうような形で、そもそもの要素の、経営資源のですね、要素の質の向上というのも挙げられるということですね。こういうことがなんかその他っていうことになるんですけれども、こういうのが挙げられると、じゃあ TFP ね、どういうふうに関連してくるか、まあ、TFP がどういうふうに関連か、資本労働 TFP どう関連してくるか、業種ごとに見てますのでちょっと確認してみましょう。丸さんのところです。生活関連サービス業、娯楽業、労働投入、娯楽業はですね、生活関連サービス業、娯楽業は、労働投入、資本投入ともに2010年と2014年を比較するとマイナスであると。これも資本投入、労働投入マイナスですと。サービス業は、まあ、あんまり設備投資もしてないし、労働も増やしてないということですね。で、付加価値全体の伸び率もマイナスだ。あんまりいいことが書いてないですね。生活関連サービス業、娯楽業は労働も投入もしてなくて、資本の投入もしてなくて、付加価値全体がマイナス傾向であると。教育学習支援業、これは TFP が大きくマイナスである。 TFP が大きくマイナスということは、要は教育学習支援業自体があまりその
技術進歩であったりとか何か新しいことを行っていないんじゃないかなっていうのが、まあ、考えられるかもしれませんね。だから昔ながら変わっていないということでしょうか。はい、で飲食サービス業宿泊業です。はと見ていきますと労働投入がマイナスである。宿泊業とか飲食サービス業は要は人を減らしながらですね一生懸命利益を上げようとしてきたというところで付加価値額全体の伸び率としては下がっちゃってるってことですね。人件費を減らすことによってですね利益を上げようとしているのにもかかわらず、それによってですね全体の付加価値は実は下がっちゃってるってことですかね。労働投入より付加価値が下がりそして全体としても下がる傾向にあるというあまりなんか良い結果をこうじゃないものばっかりがですね書いてあってちょっとこうシュンとしてしまいそうな感じですけれどもちょっとまずは TFP のですね、まあどういうものなのかなっていうのをまずは理解していただければ OK かと思います。はい、それではですね続きましていきましょう。ここです。マリオンです。労働生産性を資本装備率とか資本生産性という視点から見てみたものです。掛け算にするとこうなるんですよね。労働生産性は労働力分の付加価値額ですね。で資本装備率っていうのは労働力に対する資本ストック、資本設備ですね。設備です。つまり従業員1人当たりに対しどれだけ設備投資してますか、設備を持っていますかというのを言ってるんです。従業員1人当たりに対してどれだけ設備を持っていますか、そしてかけるなんでこういう資本ストック分の付加価値です。資本生産性と言います。設備からどれだけ効率よく付加価値を生み出してますか、設備からどれだけ付加価値を生み出していますかというのが資本生産性です。だから設備から生み出す付加価値ね、この金額を見ることによって生産性を見るというのが資本生産性です。こういう掛け算で見ることもできますよねというので、見ていくとこれね業種ごとによって特徴が出るんですよ。なんで、例えば労働生産性が高い企業はこうだみたいなね資本装備率が高いとかねそういう特徴が見られるものではなくって業種ごとによって差が見られます。で例えばなんですけど労働生産性が高い業種で情報通信業と電気ガス熱供給水道業が挙げられています。ここで挙げられていますが、これこの順番ね、この順番でいくと情報通信業は低い高いなんですよ。資本装備率は低く資本生産性は高い。電気ガス熱供給水道業は高い低いなんですよ。資本装備率が高く資本生産性が低いなんですよね。でこれ見ていただくと、まあ、それが書いてあるのが上2つのですね、丸ポチのところなんですけれども、この2つ高いんだけれども業種としての特徴が出ていて、例えばだからどっちがいいとかじゃなくって情報通信業って資本装備率は低い、つまり従業員に対してそんなにたくさんお金をかけて設備を投資してるわけではないんですよね。ないんです。例えばなんですけれどもそこまで大きな機械を買わなくてもできる、情報通信業だってありますよね。で完成物の金額が高いというような形でプログラマーの人がある一定の設備で一生懸命プログラミングをして何かを作り上げてそれをすごい高い金額で売れば最終的に少ない資本の設備ね、設備で生み出された付加価値は大きくなるんで高くなりますよ。だってこれ設備が上にあるから低くなりますけれどもね、資本ストックが小さければ逆にちっちゃいところから大きく生み出せば高くなります。結果として高いんだからそれだけ生み出す付加価値、少ない設備で生み出す付加価値が大きくって資本生産性が高いという特徴が情報通信業にはあるんです。はい、でじゃあ電気ガス熱供給水道業ってもうなんか聞くからに大きな設備がないと電気とか水道とか無理だよねっていう感じするしますよね。なのでこれはね大きな設備が必要なんでおのずと従業員に対しての設備っていうのは上がですねすごく大きくなるんですよ。大きくなるんですけど高いで低くなると、で設備が大きいから資本生産性としては一見低く見えるんですよ。一見低く見えるんだけどでもやっぱりこれだけ大きな事業をやっているところなんで、資本ストックのこの下が莫大なだけで付加価値もそれなりに莫大な金額をですね出しているはずなんですね。出していると結果として労働分の付加価値ですから付加価値はそれなりに出してますから出してますので労働生産性としては高いですよね。高いなというふうに思います。はい、ということで低い高い高い低いなんだけれどもそれぞれの業種でやっぱりですね特徴があるよっていう話です。で労働生産性が低いのでじゃあどうかっていうと医療福祉なんかはですね低い高いで低いなんですね。
でどういうことかっていうと、労働分の資本ストックって考えた時に、確かに、あまり設備投資、医療福祉ってやっぱり人間対人間ですよね。サービスをこうする方も人間だし、サービスを受ける方も人間なんですよね。なんで人対人っていうことになりますので、そうするとどうしてもですね、設備うんぬんっていうよりは人間と労働の方がやっぱり課題になり、設備の方が小さくなるというような資本装備率を低い傾向っていうのは出てくるかと思います。で一方で、生み出す設備が小さいがゆえに生み出す付加価値は大きいんですが、ただその生み出す付加価値の大きさっていうのが、やっぱりこの高いっていうのがすごい高ければ、情報通信業みたいにすっごい大きく高ければいいんだけれども、そうじゃない部分で全体として低くなっちゃうんだよねっていうことですね。同じなんですよ、低い高い低い高いで同じなんだけれども、情報通信業は最終的にこの生み出す付加価値がすごく大きくって高いっていう流れになりますが、医療福祉やっぱり人が最終的に、この人数の多い人はここにねスライドしてくるわけですよね。人数が多いですと、そしてその割にやっぱり生み出す付加価値というのが、小さくなってきてしまうと全体として低くなるということで、非常にこうなんていうんですかね、医療福祉ってとても大事なね業種になりますので、なんかこう打開していきたいところになってくるかなというふうに思います。はい、どうしても労働者だから労働生産性が低いのってこうなんていうかね、悪いいいとかじゃなくて、どうしてもさっき言ったこの特徴ですね、労働集約的っていう特徴が出てきやすい、出てきやすいところになりますよ。はい、ということで5ページを見ていきました。それではですね、第1部の最後になります。業種別の比較です。中小企業生産性の業種別比較というのを見ていきます。で、業種別比較って今までだって見てきたじゃんって思うかもしれないんですが、これ何かというとですね、この企業全体がありますと、企業全体があって、で大企業の生産性の平均、労働生産性ですね、平均がこの水準です。そうするとこの大企業の生産性の平均以下の企業もあります。大企業だって中小企業だってありますね。でこれ以上のここに企業が存在しますね。ここに企業が存在して、でここの中に中小企業が何パーセントいますかっていう話をしてるんですよ。この中にで生活関連サービス業娯楽業を見ると、この中の大企業の平均ね、大企業の平均よりも高いこの塊の中に 21.9% の中小企業が存在するということで、大企業平均よりも上回る中小企業がこの中に 21.9%、存在するということなんです。ちょっとねどこの 21.9% か分かりにくいと思うんですけど、大企業平均を超える企業数の中の 21.9% が中小企業ですよと、非常に高い割合ですよね。なんで素晴らしいと。そして小売業の実はこの中に 34.5% ですね、中小企業がいるんですということで、小売業も実は頑張ってるんですね。なのでこういうような特徴が見られますという話なんです。でプラスして、書いてあるのが、実はこれどちらもなんですけれども、こういうような形で大企業の平均を上回る中小企業、大企業の平均を上回る中小企業の特徴は、設備投資をしていたり IT 化をしていると、 IT 投資をしているというような傾向が見られますので、なので IT 投資をしたところが実は付加価値、大企業の平均をも上回ることができるというようなことですよ。こんな上回る企業が多いですよというので、やっぱり IT だったり設備投資っていうのがですね、非常にこの企業にとっていい影響を与えるんだということで、2部の方でもですね、やっぱり IT に関してとか出てきますので、そちらについてもまた2部になったら見ていきましょう。はい、ここまでですね1部を見てきました。1部もう一回さらっとどんな内容だったか確認しましょう。2ページのところで、まず我が国経済の動向を見ていきましたよと。でちょっと経済学のね難しい言葉なんか出てきましたけれども、各要素に分けて消費、投資、工需、輸出入というような形で確認をしていきました。はい、で中小企業の動向というので次に行きましたけれども、中小企業数というところで特に小規模企業がね減ってるよなんていうことが分かったかと思います。はい、で倒産件数はまあ減ってるよ。そして、足元の業況判断 DI とかね、 DI って言葉はアンケート結果だよというお話もさせていただきました。
はい、で丸2に行きますと収益構造と課題というところで、収益自体はですね、経常利益自体は上がっていそうだけれども、じゃあその内訳見てみようといったときに、大企業と中小企業では差があるなというところが挙げられたと思います。特に売上高、大企業であれば売上高が上昇していますけれども、中小企業だと売上高っていうのが上昇傾向になく、どちらかというと費用を縮小することでですね、利益を上げているような状況が見られました。それ以外の項目ね、それぞれの項目を見ていったと思いますので、また復習をしておいてください。はい、それで今言ったところは中小企業の生産性分析で労働生産性を中心に確認をしていきました。はい、ここまでが第1部となります。それでは続きまして第2部を確認していきましょう。板書を切り替えて見ていきます。